バニラスカイ。女の子はいつでもヒロインになれるな。ハピーです。 FM ギノワンをお聞きの皆さん、こんばんは。鹿児島県より世界中に音時間発信してます、シンガーソングライターのヨーコです。今夜のバニラスカイ、久しぶりにヨーコバージョンでお届けしたいなと思うんですけれども、先週そして先々週と2週続けて、うちの娘のシノンがね、シノンジャックと題しまして、大好きな嵐や BTS のね曲をお届けしたんですけれども、まあ、今夜はねヨーコの曲をねちょっと短めに、いつもより多めにお届けしたいなと思いますので、最後までお付き合いください。よろしくお願いいたします。今週バレンタイン終わりましたけれども、皆さんいかがお過ごしでしたか？私はね、まあ、先週のラジオも遡ってお聞きいただけますとね、ずっと先週だけじゃないね、先々週ぐらいからねチョコレートの話を娘としておりましたが、まあね、なんと言いますか、バレンタインって学生の頃のあのときめきとは違って、人としてね惚れてるっていう言い方はちょっとなんか違う言い方なのかもしれないけど、でも人として尊敬しているとかね、感謝しているっていうね、男性にも女性にもありがとうを伝えられるね、いい日だなとね今年はつくづく思いました。まあ、うちの娘なんかはね、友達の噂話になりたくないから男の子に会う義理でもね、こうね友チョコとかでもね渡せないみたいなこと言っておりましたけれども、女の子同士がね、今の子たちはね、ティーンネイジャーは結構友チョコ盛んだと。うちの子も友チョコ渡してましたけどね、とはいえ中学生はこそこそと渡さないといけないから、高校になったら堂々とね、まあ、ばらまいたりできるんでしょうけど、それも青春のいい一つですよね。ぜひ今年はあんまり行事っぽくなかったなっていう方はね、来年お互い楽しめる日になったらいいですね。ではまず1曲目、リクエストいただきました、ヨーコでラブレターズをお聴きください。幸せのピース、今この両手いっぱいの愛を送りたい、心と心を綴ってく明日。お聴きいただきました曲はヨーコでラブレターズでした。実はですね、もうこの季節になりますと毎年皆さん
受験ね、ピリピリしておりますけれど、まあピリピリするもんですよ、受験ってね。自分の時もいかにこう志望校に受かれるかと、まあ、私は高卒ですけれども結構勉強しましたもんね。それで今年ももう倍率、公立高校ね発表になりました。1回目が公立高校ね、あの実質無償化というのがね制度がありまして、私立高校も今までとは違って3万3000円ですかね、まあ、所得に応じてですけど補助が出ると。でそうすると今まで公立高校に支払っていたぐらいの金額で私立高校月々ね学べるということで、鹿児島も結構ですね私立高校が人気みたいで、私たちが高校生の時っていうのは何年前だ15年前じゃないか17年くらい前か、34なのでね、17年前はもう高校生だったということは、もう20年近く前に受験をしているわけだから、20年前の時にはね私立高校がちょっとずつ人気だったんですよ。なぜかというと私立特有のね、まあ、部活動でこう頑張れるとかさ結果がついてくる。で20年経った今、まあ、鹿児島もね全国でトップになる部活動とかいっぱいありますからね、神村学園とかね。でまあちょっと長くなっちゃいましたけど、私立高校がとにかくもう今年人気でなんか厳しかったみたいですね。なのでうちの子も公立高校に行くのか私立に行くのか、まあ、どういうね進路をたどっていくのか、何を学ぶのが優先なのかっていうのをね結構ね最近話してますね。下手したら私はもう音楽科に行けないってなってからはもう地元の普通科ね、進学校と呼ばれる普通科を狙うしかなかったので、まあ狙ったんですけれども、おかげでね私の学歴こう紹介するときに志布志、志布志というね、鹿児島県に志布志市志布志町志布志というね志布志市役所志布志支所みたいなね、こう志布志がいっぱいつくって言って全国でもねこう取り上げられた地名があるんですけれども、まさしく私はそこの志布志市志布志町出身でございまして、で志布志小学校、志布志中学校、志布志高校とね卒業してきたわけですよ。まあね今人生としてはネタになりますからね、そんなところをね私は狙って生きてきたんじゃないんだけどと思いながらも、まあ、でもうちの子は鹿児島市内であの受験をするので一応ね、なので、まあ、選び放題ですよね、いろんな学科があって。まあね、もう子供にとってはね何よりも大事な分岐点だと思いますので、ターニングポイントにもなりますからね、応援、親はできるだけ応援してあげたいなと。だけどさ、まあ自分もですけど思春期ってねいろいろ抱えて大変だなと。大人になるとさ、まあ、1年1年こう過ごし方が上手になってくることも、子供の時ってなかなかね上手に過ごせなかったりする、まあ、それをね比較的私が思春期の時よりもうちの子はね上手に過ごしてるなと思って偉いなと思うんですけれども、まあ、皆さんもいろいろ経験なさって子育てなさって今もしくは子育て中でとかあると思うんですけれどもね、まあ、そういう子供話もラジオを通してご一緒できたらなと思いますので、ぜひメッセージお待ちしてます。それでは今夜2曲目お届けしたい曲はですね、私がもう大人になっていい年してるのにめっちゃもがいてたなっていう頃に出会った自分の曲なんですけれども、バニラスカイという曲をお聴きいただきたいと思います。バニラスカイというワードはですね、ピンクがかった朝焼けや夕焼け、結構台風が明けた空とかもねもう幻想的な空を言ったりしますけれども、よく SNS でみんながわー素敵だねって言って上がってる空だったんですね。なので人が無条件に感動するそういうところに憧れて、私もこのバニラスカイというのが大好きです。それではお聴きください。陽子でバニラスカイ。
お聴きいただきました曲はヨーコでバニラスカイでした。今日はね、いつもよりちょっとずつヨーコの曲をお聴きいただきたいなと思っておりますので、もう一曲お聴きいただきたいんですね。ヨーコが今夜ね、皆さんと熱く語り合いたいなと思うことはあるんですけれども、なんせというかね、まあこの時期ですからね、もうコロナみんな大変じゃないですか。もう2年でしょ。私もね、今いろんなこうことを考えて、年間計画を立ててもコロナが引っかかりの、私もね、一応あの音楽屋さんの事務所の代表なのでね、事務関係しててもコロナの影響を感じて、なんなんだ今年の収支はと思いながらね、もう笑うしかないんですよね。まあ、そうした時にライブしたいなってめちゃくちゃ思って、もうとにかくね、もう今口を開けばね、日常の愚痴しか出てこない、それがコロナ関係っていうのがもう本当に嫌なんですけれども、まあ、その嫌だと思ってね、2年間意外とね、コロナのせいにしないぞって、そういう発言しないぞと思って守ってきたつもりなんですけれども、さすがにね、もう数字を見ると皆さん共感していただけると思うんですけれども、すごいなコロナの影響ってもう笑いしか出てこない、怒りを通り越してるまあそんな感じなのでね、ぜひこのもうライブがしたくてしょうがない私にね、お付き合いいただきたいと思います。ライブではいつも拳を掲げて皆さんと一緒にウォーウォーウォーって歌ってます。皆さんと一緒に立ち向かう意味でライフ。お聴きいただきました曲は
陽子でライフでした。いやーね、ライブしたいんですよね本当に。まあ今ね計画してるのはね、夏以降のことでね、こういうことしたらいいんじゃないか、ああいうことしたらいいんじゃないかっていうのがあります。そうそう、こういうことね、本当はね作戦だからね言っちゃいけないんだけど、まあ FM ギノワン通してで、ラジオバニラスカイを通して皆さんとね音時間つながることが、この1年ちょっと私の大事な大事な音時間でございますので、ちょっとアンケートみたいな感じでぜひね、あのメッセージでね、こう思うよ、こうしてよとか、こうじゃないみたいなね、まあ、意見も募集しますんでね、ちょっとお聞きいただきたい。陽子はですね、シンガーソングライターとして活動して7年目を迎えているんですけれども、それまでね、まあ、サウンドプロデューサーの石井さんにねお会いするまで、そして平田瑞穂さんにはね、もうプロになりたいって思う前からお会いしてたんですけれども、まあお二人にお会いする時とかはさ、もちろんオリジナル曲はないわけですよ。でその時にはカバー曲でね、本人を超える何かをね見つけ出せる歌い手になりたいと思って必死だったんですけれども、でカバー曲を歌うのってさ、まあ、歌が好きな人だったらさ当たり前じゃん。で私は歌手になりたい、歌手になるためには、まあ、歌が上手くないといけないっていう認識だったんですね。だけど蓋を開けると、自分の曲を自分の声で、自分のスタイルで、自分の意思で届けて、共感していただき応援していただける、そういうアーティストになる、アーティストで居続けることができるのが歌手でいられることなんだっていうのを知りましてね。で今までさ、多くの方にいろんな形でね歌を聴いていただいては、 CD を手に取っていただいたり、ダウンロードしていただいたり、 YouTube とかね SNS フォローしていただいてつながってきたわけですよ。なんですけれども、今回ちょっと思ったのがね、皆さんがこのコロナ禍でなかなかライブに行けない時、 YouTube を見ていただいてて、それでねいきなりこう、最近ちょっと SNS のその YouTube アップしてなかったりするんですけれども、フォロワーが増えたりとかね、再生回数が増えたりしたのがカバー曲だったんですね。でそのカバー曲から今度は私の曲を聴いていただいたりして、また応援していただけたりとかね、さまざまなこうつながりが垣間見えて、あ、だったらさ、今陽子の新曲ももちろん欲しいなと思ってくださってる方はいらっしゃるので、新しいのは新しいのでね、発信はしつつ、求められたらねすごく嬉しいことですからね。それはそれ、ただカバー曲はね、カバー曲で今までみたいに皆さんと一緒に、皆さんの人生とね共に歩んだこうラブソングたちとね、私もそのラブソングを通してつながっていきたいなとか思ってるんですよね。なので今んとこちょっとカバー曲集とか作ってみようかなみたいな、これはもう私の今のちょっとねセルフプロデュースの一つなんですけれどもね、そんなことを思ってるんですよ。どうです、ちょっと前置き長くなりましたけど、まあ、最初からさカバーアルバム作ろうと思ってんだけどねって言ってもよかったんだけど、まあね順を追って話した方がこういうのは大事かなと思ってね、あまりにも最近男性脳すぎてもう結論ばっかり先に言っちゃうもんだからね、まあひとまずちょっと私の気持ちを大事に伝えてみたんですけれどもね、いかがでしょうか、まあ、ご賛同いただける方はぜひメッセージ欲しいなっていう声をねいただけますと、がぜんやる気が出てきますので、ぜひぜひお待ちしてます、コメント待ってますよ。ではですね、今夜最後にお届けしたいなという曲は、春に自分らしい花を咲かすために頑張っていらっしゃる方へ、頑張ってというねエールを込めた曲、インフィニティをお聴きいただきたいと思います。お聴きください、陽子でインフィニティ。どんな場所でも咲き誇って、自分の中の自分を信じよう、全ては叶ってゆく心のままに。
聴きいただきました曲はヨーコでインフィニティでした。バニラスカイは皆さんのメッセージやリクエスト大募集しています。宛先は797@fmginowan.com 797@fmginowan.com バニラスカイ宛てにお願いいたします。またね、来週以降も楽しくお届けできたらなと思いますけれども、ラジオをお聴きの皆さんしか知らない情報、そう、ヨーコのカバーアルバムを作るプロジェクト、ぜひね、ご意見ご感想お待ちしてますんで、メッセージ待ってますよ。それでは今週もめちゃくちゃハッピーに過ごしてください。それでは皆さん一緒にバイバイハッピー。